夢の世界のスイッチで遊ぼう。オレンジ色のスイッチでトンネルから電車が出てくるよ。一つだけ出てこない電車があるから当ててみてね。じゃあよーく見ててね。出てこなかった電車はどれだ？正解はドクターイエローでした。また電車が出てくるよ。見ててね。出てこなかった電車はどれだ？正解は小町だよ。じゃあ次の問題行ってみよう。出てこなかった電車はどれだ？正解は島風でした。次が最後だよ。早かったね。出てこなかった電車ははやぶさでした。また遊ぼうね。バイバイ。